はい、おはようございます。アーロンバックスです。5月25日土曜日、現在の時刻は8時くらいですね。今日はすでに、道の駅いぶきの里に来ております。めちゃめちゃ今日天気いいんで、雪山山頂までくっきり見えております。で、今日の目的地なんですが、今日は、鶴ヶ半島をぐるっと回って、帰ってこようかなと思っております。で、まあ途中で、お昼ご飯買ってどこかのビーチで食べようかなと思っております。というわけで気をつけて行ってまいります。あっちの海見に行くのも久しぶり。あんなことないか、去年行ったか、1年ぶりかな。だから僕にとっては渥美半島に行くよりも日本海側に行った方が快適に行けるんですよね。距離的にもこっちの方が近いんかな。今日多分300キロは超える感じになるとは思うんですけど、まあ割と車多いんで、思ってたよりはここまで来るのに時間かかりましたが、まあでももうここまで来ちゃえば割と早いんで、ビューンと行っちゃいます。はい、トンネルを抜けると琵琶湖だ。木が茂っちゃってあまり見通しが良くなかったなもうちょっとトンネル出たらすぐ琵琶湖だって言おうかなと思ったら、とりあえずルートはまっすぐなんですけど、毎度のことのように一応琵琶湖ぐるっと見ながら行こうかなと思います。琵琶湖です。結構風が強いんで湖面がさざ波立っております。本日あいいね、鷹が飛んでる。おお、ウィンドサーフィンやっとるじゃん。今日は上級者だろうね、こんだけ 風強いのにやれるっていうのは。めちゃめちゃ走ってる。道の駅塩塚街道味釜の里でした。まあ、トイレ休憩だけですが、これからどんどん福井に向かっていきます。で、鶴ヶ半島に入る前に、スーパーデパートなのかな、スーパーなのかな、ちょっとわかんないんですが、お店によって、お昼ご飯を調達してから、鶴ヶ半島に入りたいと思います。まあ福井市内で食べようかなとも思ったんですが、せっかく海まで行くんで海見ながら食べようかなと思っております。で、お店とかがあんまりパッとしたのがないんで、僕的にはで、まあ持ち込んで、食べることになると思います。
ちは旧道になりますね。あっちが新道ですね。何年前かしらにトンネルが開通したはずです。いや、もうだいぶ前かな僕らの若い頃はこっちの旧道をいつも通って行っておりました。あんなとこに、あれなんだろう、高速？あんな高いとこに橋なかったよな。全然車走ってないけど、まだ開通してないのかな。幅が狭いな。なんだろう、連絡路かな。昼ご飯は何を買ってこようかな。あ、ここだな。その先、目的地です。スーパーマート。こんなとこら辺に会社もなかったよな昔は。いや、めっちゃ木花コスモスが満開になっております。はい、水晶浜まで8キロ。だいたい水晶浜に行ってたんですよね。その手前のダイヤモンドビーチの時もありましたけど。うわ、綺麗、いいね。草が邪魔だね。はい、どうですか。いやー、綺麗。いや、結構やっぱ波だとんな、風が強いで。あ、こっちもバイパス路ができたんだ、この33ってやつ。いや、こっちの古い方通ろうかな。ちょっと抜かさせてもらいますよ。あ、こんなとこにバイパスができたんだ。全然知らんかった。これは知らんかったな。綺麗、めちゃめちゃ綺麗だ。後ろの山の感じもいいな。ちょっと振り返れんけど。あー、ほんと懐かしいわ。あ、ここ止めれるね。ちょっとバックを。
外で一枚写真撮ります。入り口に入ったばっかりなんですが、写真撮り始めると時間も忘れてしまう。いやーいいわ。いやーいい。やっぱこれだね。いやー懐かしいこの感じ。岩場がすごいんですよね。ゴツゴツしてて、あんまり釣りもやってないんだよねここら辺って。あの曲がってきた入り口のあたりはやってる方はいるんですけど、まあ、最近はどうかわかんないけど、この岩場から結構みんな飛び降りとったね俺はやったことないけどさ。あそこじゃないか、あそこじゃないかな、もうちょっと先の 岩場かな、あそこのような気がするけどな。手前側がダイヤモンドビーチだったかな。この手前側ね、がダイヤモンドビーチだと思ったんですけど、今はどのぐらいの人が来るんだろう。俺ら若い頃はもう人でいっぱいだったんだけど、左方向です。いろいろ遊ぶとこが増えたから、ここら辺も分散してあんまり混まなくなってるのかな。クラゲの発生が遅かったんで、自分らの頃はお盆を開けてもまだ泳ぐの大丈夫でしたもんね。こっち新しいのですね。ダイヤモンドビーチ書いてあります。直進です。あ、違うか、あの岩かなあっちも飛び降りとったような気がするけど、しょっちゅう見てたのはあの岩だね。あの岩からみんな飛び降りてた。
排水所は到着です。さすがに潮の匂いがするな。あれが原発だよね。いいね、このぐらいの人の少なさだ。でもビーチ綺麗だね。あんまりゴミが、もう清掃始まってるんだろうか。水晶浜でした。いや懐かしい。懐かしいね、水晶浜。まあ20歳ぐらいから37、8ぐらいまで毎年のように、お盆を明けて8月いっぱいギリギリぐらいまで毎年来てたんですよね。まあ浮き輪持って浮かんでるだけなんですけど、もみさんと。でもそれだけで十分楽しかった。そんな時代ですね。いやー懐かしいね。朝家を出発するとここに到着するのが遅くなるんで、だいたい夜に出発してもう夜中のうちにこちらに到着しちゃって、でそこら辺の駐車場で朝を迎えて、午前中いっぱいぐらいまではここで遊んで、で帰路に向かうっていう感じなんですけど、最初の頃はもっとゆっくりしてたんですけど、もう2時3時になるとこの道1本しか当時いなかったんで、もうほんとひどい状態だったんですよ。この半島の道から抜けるだけで2時間とかかかる時あったんで、ひどい時は。でそれだけ渋滞してから家まで帰るのにまた2時間か3時間かかるんで、結局夜帰るの遅くなっちゃうから、僕ら遠くに遊びに行っても基本夕方には家に帰るっていう生活だったんで、そうすると、ゆっくりご飯食べてちょこっと休憩してから寝られるんで、次の日にあんまり影響しないっていうか、そういう感じが良かったんで、だいたい夜発してお昼までここにいて、で帰るっていう感じだったんですけど、それのルートだともうほとんど、いつ来ても渋滞にはそんなに合わなくて済むんで、そんなの十何年続けたんですけど、いつまでもずっと多分年食っても続けてるだろうねとか言ってたんですが、当時あえなく終わりましたね。結局その家建てる動向で夏場に動かなきゃならなかったんで、夏7月8月にいろいろ家をどこでハウスメーカーを選ぶのとか、そういうのを1ヶ月2ヶ月かけてやって、で実際決めて家建てて、引っ越しが夏場だったんで、でまあ引っ越すのもすげえ大変だったんで、前住んでた家がどのぐらいなんだろう、15年ぐらいは住んでたと思うんですけど、まあとにかく荷物が
すごかったもんで、軽トラ2杯分ぐらいは捨てたんですけど、まあ、その仕分けがとにかく大変で、で真夏だったんでめちゃめちゃバテたんですけど、まあなんとか引っ越しが終わって、でも引っ越したばっかりでそんな落ち着かなくてっていうのがあって、結局2年間海に行く時間も取れなかったから行かなくて、でもう3年目の時にはもう別の、やっぱりちょっと住んでる場所が若干変わるんで、近くなんですけど引っ越した先は、でもまあそっちの方が忙しくなったんでもう海は来なくなったんですけど、まあ、あの頃のいい思い出ですね、僕の中では。いつもはだいたい水晶浜に行ってたんですけど、友達と来ることがあって、でその時にこの先に白木っていうところの、ビーチがあるんですけど、そこでその時は白木まで行ってたんですが、でまあ割と水晶浜はどっちかっていうと若い子向けっていうか若い子たちが多くて、白木の方まで行くと民宿が何軒かあるので割とファミリーが多くて、ちょっと雰囲気が全然違った感じで、そっちもいいなってことでしばらく何年かは白木の方まで行ってたんですけど、やっぱり2人で行くとちょっと寂しいんですよね逆にもうちょっとガチャガチャしとった方がいい感じだったんで、結局また水晶浜に戻ってきた感じだったんですけど、左方向です。これか、これじゃないな、ここかな、これまっすぐ行くと原発に入ってくんじゃないですかね、文字か。取る先右方向です。続いて目的地は右側です。です、お疲れ様でした。紐引っ張ったって入れんじゃん。向こうで食べたいんですけど風が強いもんで何もかも飛んでっちゃいそうなんで、ここに落ち着きました。